最近よく言われるんですよ。お前のそのグラサンは何だと。これ。このグラサンは何なんだ。どこで買ったんだと。ズーン。これね。ここに書いてありますよ。シャッターシェイズ。多分ね、原宿のセレクトショップで買ったと思うんですよ。6000円ぐらいだったと思うんですけど。で、いろんな類似品が出てるんですよね、今は。こっちの方はね、もう形自体が違います。だいたいね、原宿の竹下通りあたりをブラブラしてるとね、いろんなサングラス売ってる店があるんですよ。安いサングラス。そういうお店で、1個1000円ぐらいで売ってます。このシャッターシェイズはね、カニエ・ウェストが流行らせたんですよね。カニエ・ケイゾーじゃないよ。カニエ・ウェストね。カニエ・ウェストのサングラスとか呼ばれてますよね。カニエ・ケイゾーじゃないよ。カニエ・ウェストね。カニエ・ウェスト知らない人は YouTube で検索してみてください。カニエ・ケイゾーじゃないよ。くれぐれもカニエ・ケイゾーじゃないよ。というわけで、シャッターシェイズサングラスの紹介でした。